はい、皆様この右側の胸壁を見てください。これは明の時代のソロモロです。600年前の朱建章初代皇帝によって作られたその胸壁です。今ですね、あの南京の城壁はほとんど新しく補修されました。ここはその時のソロモロです。今ですね、この両側の建物は昔の酒屋、喫茶店などの場所です。つまり昔の農民顧客はここに来られて酒を飲んだり、塩を作ったりしたところです。现在没有。